ここがね、一番大事な部分なんで、ここがおろそかになっちゃうと、絵の全体のバランスも崩れていってしまうんで、しっかり描いてください。あんまりね、最初からうまく描こうとしないことが大事ですね。こうやっていろんなポーズを描くことで、手に覚えさせることが大切なんですね。はい、どうも皆さん、こんにちは。今回は簡単クロッキー大全というテーマでお話ししていこうと思います。今回も視聴者様から質問をいただきました。簡単クロッキーって何ですか？書き方の解説をお願いします。これに対する僕の答えなんですけど、簡単クロッキーというのは僕の造語です。挫折しないための初心者向けの書き方で、簡単に書くことで習慣化することが目的となります。というわけで今回の動画では簡単クロッキーの書き方を解説していきたいと思います。初心者がステップアップしやすいようにレベル別で解説していきます。この動画を見るメリットなんですけど、簡単クロッキーの書き順がわかるようになります。書き順がバラバラだとやっぱりうまく書けないと思います。次に書きやすい書き方を覚えれば毎日の習慣にできると思います。習慣化できれば上達のスピードが格段に上がります。で、今回の動画では簡単クロッキーレベル1ということで絵のサイズをコントロールする体のラインとコントラポストについて解説していきたいと思います。このチャンネルではこれからプロのアニメーター、イラストレーター、漫画家を目指す人に向けて有益な情報を発信していきたいと思っておりますのでチャンネル登録もよろしくお願いします。それでは早速本題に入っていきたいと思います。早速ですが、ここからは動画の方をご覧ください。どうぞ。それではレベル1から解説していきたいと思います。レベル1では手足は描きません。手足が入ると急に難しくなるので、まずは頭と胴体だけにフォーカスして練習していきましょう。描き方の手順として、まず頭を単純化して描きます。向いてる方向がわかるくらいの立体で十分です。立体がうまく描けない人は楕円形で描いておいてもいいでしょう。次に全体の流れを把握するためのアクションラインを入れていきます。今回は上半身にフォーカスして練習するので、股下までのラインを描きます。股下の位置を最初に決めておくことで、描いてるうちに胴が長くなってしまったり、比率が崩れるのを防ぐことができます。次に肩の傾き、腰の傾きを描きます。肩と腰の傾きは自然なポーズを描く際、とても重要なポイントとなります。この傾きのバランスを芸術用語でコントラポストと呼びます。ここまでの作業ができていないといくらディティールを書き込んでもバランスの崩れた違和感のある絵になってしまいますので、アクションラインとコントラポストはしっかり練習してください。これがしっかり描けるようになったら体の厚みを足していきます。胴体部分は胸郭と骨盤の2つの大きな塊に分けることができます。ウエストの位置を意識して胸郭と骨盤を台形の形に置き換えて書き入れてみましょう。余裕があれば立体感を出すため奥行きを加えてみましょう。最後に胸郭と骨盤をつなぐアウトラインを足してあげれば完成です。レベル1はここまでとなりますが、余裕があれば足のラインや腕のラインも書き足してみてください。この書き方を覚えるためにいろいろなポーズで書いてみましょう。最初は必ず写真や上手い人の絵を見ながらアクションラインやコントラポストを探す練習をしてください。全身を描きたくなりますが、まずは上半身だけフォーカスして練習してください。この基本が身につくまでいろんなポーズを何度も練習してみましょう。はい、それではここから実際にいろんなポーズを描いてみましょう。まず頭を単純な形で捉え、アクションラインを入れます。コントラポストになる骨盤の傾きと肩の傾きを入れて、胸郭と骨盤をそれぞれ台形の形で捉えます。これができたらそれぞれをアウトラインで結んで完成です。レベル1はここまでですが、余裕がある方は足のラインを書き足して、さらに腕のラインも書き足してみましょう。で、顔の向きも入れてみて、首もつなげてみたら完成です。もう一度やってみましょう。頭を単純化して捉え、アクションラインを入れます。肩の傾き、骨盤の傾きを入れて、胸郭の台形、骨盤の台形を書き入れます。顔の向きも入れてみましょう。レベル1はここまで。余裕があれば腕を入れて、足も書き入れてみてください。はい、もう一回。頭を単純な形で捉え、アクションラインを入れます。骨盤の傾き、肩の傾き、胸郭の台形、骨盤の台形を入れます。そして今度は腕から描いてますね。こ
こはどっちからでもいいのかな。そして足のラインを入れて完成です。胸郭と骨盤をつなぐのを忘れないようにしてください。こんな感じでね、いろんなポーズを描いていってください。頭を単純な形で捉え、アクションラインを入れます。コントラポストとなる肩の傾きと骨盤の傾きを入れて、胸郭の台形、骨盤の台形を描いて、それぞれをつなげていきます。レベル1はここまでで十分です。こうやっていろんなポーズを描くことで、手に覚えさせることが大切なんですね。で、余裕があれば足を描いて、で、さらに余裕があれば腕のラインも描き足すんですけど、必ずね、ポーズを描くときは最初は写真とか上手い人の絵を見ながら描いてください。さらにね、こうやって胸の膨らみも足してあげるといいかもしれません。それではもう一回描いてみましょう。頭を単純化して描いてアクションラインを入れます。コントラポストの傾きをそれぞれ入れたら、胸郭の台形を描いて骨盤の台形を描きます。真ん中の部分は内臓が入っている柔らかい部分となりますので、隙間を空けておくことが大切です。で、余裕があれば足を描き足してあげて、さらに余裕があれば腕を足してあげましょう。足と腕はね、いきなり描いちゃうと結構難しいので、後から足すようにしてください。それではもう一回、頭を単純化して捉え、アクションラインを入れてからコントラポストを描きます。胸郭の台形と骨盤の台形を描いて、ね、後から内臓が入っている真ん中の部分をつなげてあげます。これがレベル1。余裕があれば足のラインを描きますけど、足も下まで描かないでもものあたりまで描くぐらいで十分です。下まで描いちゃうとね、本当に難しくなっちゃうんで。で、余裕があればさらに手を描きます。はい、どうですか皆さん。そろそろ慣れてきたんじゃないですか？もういい加減ね、こんだけ言われたらうるさいよって思う方もいるかもしれないですけど、もっとうるさく言っていきますよ。はい、頭を単純化して描いて、アクションラインを入れて、コントラポストを描いてから、胸郭の台形、骨盤の台形を描きます。内臓の入ってる柔らかい部分は後から線でつなぐようにしてください。ね、ちょっと間違えてるみたいですね。そういう時は消しゴムで消して修正してあげてください。書き間違いはよくあることです。あんまりね、最初からうまく書こうとしないことが大事ですね。とりあえずここでは覚えることが大事なんで、うまいか下手かは問題じゃないんです。まずはたくさん書いて覚える。それが大事です。うまく書こうとすると、そっちに意識が集中して覚えるってことがおろそかになっちゃうんで、最初は下手で大丈夫です。僕もこうやって何度も書き直してます。あんまり書き直してないかな、僕の場合は。でも書き直すこともあるんですよ、こうやって。ね、間違ってると思ったら素直に書き直します。もう一回やってみましょう。頭を描いてからアクションラインを入れて、次は何でしたっけね。こうやって肩と骨盤のラインを描きます。その後、胸郭の台形を描いて、さらに骨盤の台形を描きます。ここではね、まだそんなに立体を意識しなくていいです。立体は次のレベル2で描くようにしますので、まずは描き方の順番を覚えることにフォーカスしてください。余裕がある方は足のラインも入れて、そうそう、いつもね、顔の向きが最後になっちゃうんですけど、顔の向きを描くのは最初でも最後でもどっちでもいいです。で、さらに余裕のある方はこうやって腕を入れます。はい、もう一回、頭を単純化して描いて、アクションラインを入れます。骨盤の傾き、肩の傾きを描きます。ここがね、一番大事な部分なんで、ここがおろそかになっちゃうと、絵の全体のバランスも崩れていってしまうので、しっかり描いてください。で、胸郭の台形、骨盤の台形を描いて、内臓の部分をつなぎます。で、余裕がある方は、胸の膨らみの部分も足してあげるといいでしょう。で、さらに余裕がある方は、ここから足のラインを足していってあげてください。足はね、下まで描かないで、もものあたりまでで十分です。で、余裕のある方は、さらに腕を足していきましょう。ね、僕はこれ、朝一で撮ってます。声がガッサガサだと思いますけど、皆さん気にしないで絵を描くことに集中してください。
さあ、最後です。頭を単純化して捉えて、アクションラインを入れます。骨盤と肩の傾きを捉え、胸郭を台形の形にして、骨盤も台形の形にします。そしたら内臓のある部分を線でつないであげますね。で、ここまでがレベル1となります。余裕がある方は足のラインも入れてあげてください。どうですか皆さん、レベル1の書き方散々言われてきたんで、もうそろそろ覚えたんじゃないでしょうかね。やってみたら意外と簡単でしょ。こうやって簡単に捉えることが大切です。いきなりね、全身書いたり難しく捉えて書こうとすると、やっぱり長続きしなくなっちゃうんですよ。なので最初は簡単に捉えて習慣化することを目的としてください。絵を描くことがね、習慣化できれば上達も早くなると思います。やっぱりね、モチベーションに左右されて書いてるとどうしても上達が遅くなるので、まずは習慣化するよう心がけてください。はい、どうも皆さんお疲れ様でした。それでは本日の内容をまとめていきたいと思います。まず、レベル1の書き順を解説しました。1、まずは手足を考えない。手足があるだけで急に難しくなるというお話をしました。2、書くサイズを決めよう。上から順に書いていくと動画伸びたりサイズをコントロールしにくいというお話をしました。3、体の運動線を入れよう。表面のディティールにとらわれず、体の軸の流れを探そうというお話をしました。4、肩と腰の傾きを確認しよう。コントラポストは人物画の大切な要素であるというお話をしました。5、厚みを入れていこう。胸郭と骨盤を台形の形に単純化して書くというお話をしました。6、アウトラインをつなげよう。お腹の柔らかい部分のアウトラインは最後につなげて書こうというお話をしました。次にいろいろなポーズを実際書いてみました。実際にいろいろなポーズを書いて解説していきました。レベル2では立体感を出すボックス書きにチャレンジしていきたいと思います。ご視聴ありがとうございました。